ここ坂の上の雲ミュージアム、松山の魅力を発信するメンバーが集結。大好き松山、竹所、白い雲。井上さん、昨年に引き続き市役所がさらに便利になったと伺ったんですけれども、何が新しくなったんですか？市民の皆さんからの要望もあった証明書の交付手数料の支払いにキャッシュレス決済ができるようになったんです。市役所でキャッシュレス決済ですか？それはすごい。キャッシュレス決済便利ですよね。せっかくなので試してみませんか？ぜひ。ますます便利な窓口にキャッシュレス決済スタート。昨年リニューアルした松山市役所の総合窓口センター、通路がフラットになり、ベビーカーや車椅子を利用されている方々に優しいフロアになりました。またパソコンやスマートフォンで窓口の混雑状況を確認できるようになったほか、受付予約も可能になったんです。この二次元コードを読み取って、あとは署名するだけ。さらに申請書の事前作成もできるので、市役所に行ってからの手続きもスムーズに。そんなより便利で優しい窓口を目指している松山市役所が今回さらに進化。なんかカウンターの雰囲気が変わりましたね。はい、こちらに新しいレジが設置されたんです。早速キャッシュレス決済を体験します。じゃあ住民票お願いします。はい、かしこまりました。お待たせしました。 ありがとうございます。住民票1通300円になります。はい、お支払い方法はどうされますか？現金の他にもクレジットカード、電子マネー、コード決済が支払いに使えるんですね。種類も豊富。利用可能なキャッシュレス決済サービスはご覧の通りたくさんの種類が。普段使用している支払い方法から選べるのは嬉しいですよね。じゃあこれでお願いします。かしこまりました。それではスマートフォンに表示されるバーコードをこちらにかざしてください。合計金額は300円です。スマートフォンのバーコードを読ませてください。ここにバーコードを、あ、すぐこれで支払い完了。いや、やっぱりキャッシュレスって便利だな。もちろん今まで通り現金での支払いもできます。こちらに現金を入れると自動でお釣りが出てきます。現金での受け渡しをなくし、感染リスクを減らすことも目的の一つです。なるほど、ますます便利で安心な窓口になりましたね。ハイト松山俳句ポスト365、今週ご紹介する優秀作品は、怒りきて縦に割れたる蜂の口。蜂の口なんぞというものをしげしげ見たことはないのに、怒りの感情に支配された蜂の口がカッと縦に割れ襲いかかってくる CG 映像が脳内で生々しく再生されることに驚きました。一匹の蜂の口が大写しとなるその背後には、同じように縦に割れた口を開けて怒る蜂たちが押し寄せてくるんです。実に怖い、迫力のある一物仕立てです。この一物仕立てというのは季語のことだけで17音を構成する、とても難しいんです。もうずっと観察をして、そして自分が見つけた小さな発見をちゃんと映像として描写する、そういう描写の力もないとできないんですね。蜂という季語を一物仕立てにした句っていうの見ないことはないですし、私自身もまあいくつか作ったことはあるんですけれども、蜂の口にクローズアップする、しかもその口が縦に割れているなんて、これ相当観察しないと見つけることはできないだろうと思いますね。作者のこの観察力に驚くとともに、縦に割れたるというこの細かな描写力、この真実味がその背後にも同じ口で押し寄せてくる蜂を想像させる力を生み出しているんだと思います。脱帽の一句です。